ツル、聞いてくれ。こうなったら俺たち3体の決心で奴を抑え込む。そうか、3体同時ならいけるかもしれませんね。突破口はそれしかないな。やっとキックオフ、そもそもボールはゼロに。そして再びシャイニングドラゴンだ。行くぞ。よし、抑え込んだぞ。そう思うか。敵兵ライト聖兵ポーン、万人の塔ルーク、魔最強ビショップ。そんな決心が、五体とは決心だらけだ。ダメだ、ボールを奪うどころじゃない。そうさ天魔、君たちはまだまだ化身を使いこなせていないのさ。思い知れ、化身を自由自在に操れる俺たちの力を。食らうがいい。ホワイトブレス。これを食らったら三国が持たないと。特訓が無駄じゃないってことを証明する。分かってな、ビーバー。アンリナッチジーブン、ミスコアンダーズネット。ヘッドブガイラー。キャプテン、剣ライボン、かろうじてゴールを守った。得点は0対2のまま。しかしライモン、その代償は大きい。すまん、二人ともよく止めてくれた。三国さん、大丈夫ですか。どうした。それで全力か。そろそろプレッシャーをかけるか。お前たちの本当の力を見せてみろ。何、どういうことだ。分からないのか。実験だよ。人は追い詰められると実力以上の力を発揮する。俺たちは実験台じゃないぞ。実験台さ、俺たちの究極を完成させるためのだ。この程度か。くそ、ひどい。さあ、もっと本気を出せよ。監督、このままじゃ俺たちに勝ち目はありません。確かに、奴らの力はすごい。だが、チャンスはある。なぜならお前たちは、まだ特訓の成果を出していない。でも、俺たち全力で戦っています。本当にそう思うか。特訓の成果、ライモンか。後半はもう少しマシな戦いになるといいがね。天魔、この戦いで君も気づくはずだよ。サッカーは君が思っているほど楽しいものじゃないんだ。後半スタート早々、シャイニングドラゴンが発動された。序盤から俺たちを潰すつもりか。マジペガサス。でも俺が止めます。もう諦めた方がいい。君の力ではどうすることもできない。だからって逃げられない。特訓の成果が出てないってどういうことですか。この島で過ごした時間を思い出せ。自然は教えてくれたはずだ。どんな困難でも立ち向かうことをやめなければ乗り越えられるってことを。あの白い竜を超えるには、舞い上がる天まで届け。マジペガサスアーク。ペガサスが、ジンガスが、マツカズが新たな決心を生み出した。何、これは特の成果なんですね。バイン。
シュートガンのシュートチェイン、特訓の成果をしっかり力に変えたね。あ、さすがっす、うん、やるね、デンマ、さすがだよ。想像以上に進化してる。あの特訓で、ライムン監督はここまでのパワーアップを見越していたのか。少しはやるようだな。ん？そろそろではないか。は、設定。余興は十分に楽しませてもらった。終わりにするぞ。仕上げに入る。おおっと、チームゼロ、ホイッスル前から化身を出現させた。化身を使える時間は限られている。ここは何としても抑え込むんだ。それが分かっていたところでどうにもならないんだよ。ならば連携して迎え撃つ。またもや5対3の化身がぶつかり合うのか。これは前半同様の展開。どうした、ライモンディフェンダーキリドが飛び出した。ディフェンス、神道たちをサポートする。サポートって俺たちにしかできないことがある。リップピッチャー、リンネのライトがキリド、カリアの必殺技に分断された。なんだと、今ダメージ。今度は聖堂のボーンが捕まった。バカな、そうだ、みんなこれで対等です。いける、何よくて、ライモンがボールを奪った。そして影山、錦がゴール前で上がる。影山、なんとライモン、フェイントでゼロを出し抜いた。ゴール、あのチームゼロが追いつかれた。すごいです、ニシキさん。おまんもぜよ。しかし化身を使うと体力をやったら消耗するぜよ。俺たちと渡り合うとはな。白龍、選手交代だ。ここは教官である我々が手本を見せるとしよう。これは、おっと、ゼロ、総勢6人の選手が入れ替わります。バカ、シュ、本当にこれでいいの？これが君の求めるサッカーなの？そんなことが許されるわけがない。あなた方は立場を理解すべきではないか。なんてやつだ。今は認めるしかない。さあ始めるぞ。教育をな。ひるまずに行くぞ。ガリア、やめろ！しんすけ！こんなのサッカーじゃない！当たり前だ。これは教育だからね。決めろ、シュー！では、デンマたちが見てられないっす。お前ら分かってねえな。
俺たちがジタバタしても始まんねえだろ。これは天魔たちの試合だ。エンド、こんなの絶対許せない。サッカーが、サッカーが泣いてるよ。こんなのサッカーじゃないって、泣いてるよ。じいちゃん、天国で見てるか。お前は監督になるんだ。監督はキャプテンとは違う。プレーでチームを引っ張るのではない。監督の力はここだ。じいちゃんは監督にとって何よりも大切なことを教えてくれた。自分を死んだことにして俺たちを危険から守ってくれたんだ。監督として一番大切なこと、それは何があってもチームを守ることなんだ。まさか。エンド、お前。やれやれ、これだからサッカーバカは困るぜ。付き合うぜキャプテン。フード、俺もその心意気乗ったぜ。僕もだ。俺も乗ったっす。一旦俺たちに預からせてくれ。キャプテン、みんな大丈夫かい？すみません。ここは任せとけ。少し休むっす。お互い6人の選手交代だ。認めてもらうぞ。テマ、ダイモンの力見せてやろうぜ。はい。急転直下の展開の中、試合再開です。やろうぜ。